ネット競馬ニュースフラッシュ。7月19日金曜日、今日は大岡の奇跡湖の胸がお送りいたします。まず初めのニュースです。中京記念カテドラル切れた、池添学ぶし加速力すごい。カテドラルは活気あふれる姿で一等半路を豪快に駆け上がりました。終始手綱は持ったまま、全体こそ4波論54秒4と控えめですが、ラスト1波論は11秒9と素晴らしい末脚を発揮しました。53から54秒くらいでという指示でしたから予定通りですね。しまい切れましたし、加速力もすごかった、いい動きだったと思いますと池添学ぶ氏は納得の笑みを浮かべていました。1週前の11日には一頭シーウッドで6波論80秒9とハードに追われており、当週はもう軽めで十分、騎乗した大下女子もいい動き、前回よりもいいですね、放牧から帰ってくるたびに良くなっていると充実ぶりに目を細めていました。続いてのニュースです。函館2歳ステークスイーサンティラノ、今紙に重賞連勝を送る。先週の函館記念マイスタイルで制した今三粒調教師が、今週の函館2歳ステークスにも期待のイーサンティラノを送り込みます。その父は氏が手掛けた G1 未勝馬ローレル・ゲレイロ、初めて会った時の印象を雰囲気が似てると思ったと振り返りました。そんな思い入れいっぱいの相馬が普段から着用するチークピーシーズの形が独特ということです。普通は目の側方を覆うまっすぐなものですが、目の側方と上をくの字型でカバーするというもの。ローレル・ゲレイロは NHK マイルカップ2着を最後にしばらくスランプに陥りましたが、この独特な形をしたチークを着用すると効果絶大、スプリント G1 2勝馬へと駆け上がりました。父から受け継いだチークの効果もあり、その子も同じ函館の新馬戦を鮮やかに逃げ切りました。躍進のきっかけとなった馬具を装着し、偉大な父のリベンジも果たしたいところです。最後のニュースです。藤田七子騎手、今年も万栄競馬に挑戦。今年も万馬へチャレンジだ万栄十勝は18日夏の恒例イベントJRA ジョッキーデイ2019の参加ジョッキー10人を発表しました。昨年に続き藤田七子騎手が万栄競馬に参戦することになりました。初挑戦となった昨年はエキシビジョンレース2競争で4着2着とし、総合2位タイと大健闘していました。また21日の福島では自己最多となる1日11クランに騎乗する予定です。2レースリブショー、8レースメイクグローリー、9レースセイウンリリシーと有力馬が揃っており、勝ち星量産も期待できそうです。それではまたお会いしましょう。バイバイ。